どこに？猫の鳴き声。お、監督。もう完全に春だね。春。めっちゃ暖かいじゃん。で本当にめちゃくちゃ気持ちいい。本当に気持ちいいよね。で、なんか今日天ぷらやるって言っとったけど材料何もないじゃん。どういうことよ。それで天ぷらやるって。また忘れたとかっていうつもりなんだろ絶対そうだよ。う。下見てみ、これ。下？下を見てみ。何？何かが見えるんじゃないですか。まあこの花とかが生えてきたね。わざとだな。ここですよ、これ。ほら見てくださいよ。これは幻のそうここ。トゥルルットゥルー吹きのと。もうまあ俺は食えないんだけどね。これを機に克服よ。ほんとこれ俺食ったことあるんだよ。だってちゃんとすんげえ苦くて、マジで無理だったの。まあ確かに苦味だったりそういう癖はあるよね。そう癖があるじゃん。うん、そうだからねちょっと苦手だった。まあちっちゃいのを1個だけちょっと挑戦してみようかなと思うけど、せっかくなら、まあとりあえずこれをね、いっぱい取ってみんなで食べようってことでちょっと集め入れれるもの。これじゃない？あまあでもこんな感じ。地面の至るところで生えてるよ。もはや雑草なんじゃないかってぐらいいっぱい生えてるけど、なんか開きすぎてると苦くなるんだな。まあでもね、廃墟じゃない本当の家の庭にもちょっとだけ生えるんだよ、フキノトウ。毎回春になるとそれを見つけて取って、小さいばあさんに天ぷらにしてもらって食べてる。うまい。なんかこうして芽キャベツみたいじゃん。確かじゃあ切るよ。チョキーン。うわすごい。この桑の木の下にある桑の味がするんじゃない？甘い可能性ある。ちょうどいい大きさかも。いい一口サイズ。よし、じゃあこれいっぱい取れたね。でも最後にさ、今日作業中にさバカでかいの見つけたのバカよ。あれをちょっと最後取ろう。あれは俺絶対食えんけどロシアンで本当に。でもあれは苦いんですよ。さあ到着ですよ。お化けフキノトウがこちらです。でもお化けって言うけど割と俺たちは知ってんのってこんぐらいじゃない？馴染みのあんのって。確かに。結構なんかもう枯れ始めてるよ。食えんの？ちょっと枯れ始めてるのいいじゃない。これアウト？枯れ始めてるよ。これはこれそれもちょっとなんか枯れ始めてるような気がするけど。じゃあアウト？ちょっとどうだかね。ほらでっかっ。まあでも真ん中とかうまくカットしたりすればこれならいけるかも。なんかね。猫の鳴き声がする。お監督。監督猫。監督。つぶつぶしてる。
ゴミ置き場が遊び場だよね。監督監督。いいな、俺も撫でてみたい。撫でれるよ、ほら。だけどかわいい。取らねばならぬ。監督。これでいけるか。監督。あらあらあらどうしてあらどうして逃げられたんだけど。なんで。これが今日作業中に見つけたでっかい、やばい、いいね。なんか周りの葉っぱがあれしてちょっとちっちゃくなっちゃったけど、うん。今まで撮ってたサイズと比べるとこんな感じ。でかい。かなり二回りぐらいでかい。じゃあ今フキノトウを取って洗い終わったところで、あれが天ぷら粉っていうかあれを作って、油をまず温めますか。じゃあここを最初にいいよって言ってね、かけます。まあこんなもん。はいちょっと包丁する。まあこうやって。前土壁を作るときに使った石灰に見えて、まあ孫ちゃんだと畑作りか。そうで使った。石灰混ぜたんだよ。これに、これニュースになる実ぞ。はまあ1対 1.5 ぐらい、もうちょっとか。小さいばさもよく目分量でやってるから大丈夫だろう。ちょっと水っぽいかな。そんなもんこんなもん。ちょっと入れてみればわかるか。ちょっとだけ入れてみる。まだまだだ。かなりうん。上がりすぎると危ない。じゃあいいんじゃない。フキノトウ、よし。じゃあフキノトウ普通にこれベッてつけちゃっていいんだよね。ここにガーッとつけて、数最初つけといて、これでどんどん。こんなもんでいい。で絡ませて、絡ませて、いける、入れるよ。いい音。あ、いいじゃん。それ。そそれでね。やばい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 。砂ぼこりが立つわ。でもないな。風が。なんでこういう時に毎毎そうだ回マジで風毎回。が急に強くなっていやらしい。何本当に。うわでもなんか衣がすげえ美味しそうないい色になってる。綺麗な。うん。なんか丸いよ。
梅しそ大葉巻きをあんまり好きじゃないけど、こういう料理なら割と食べれる。さっぱりしてる。しそ梅が入ってる。こんぐらい？もっといこもっと？もっといこう。あれあんあればまりちょっあるほどうまい。と梅はそんな好きじゃないからちょっと気が乗らないけど。でカー君のいっぱいにしとく。あ、そうしよ自分で取ったの分かるんだけう。どどれかわからんけど。最悪だよ。どんぐらい？あ、いいね。ドン。あ、でもうまそうだわ。今ね、梅しそは後付けでも。してきた。大葉は反対でうん。はい。大葉うまいよ。もみじとかもなんかあったよ。ピーマン。美味しそう。美味しそう。これは何、かき揚げみたいな感じになるの？まあそうだね。じゃあこれは？なすな。でも美味しそうだよ。あ、ちょ肉系をいくか。どうやった？エビはこれ？でかいのいってる。繰り返すと久々に天ぷら食うな。なかなか天ぷらって食わんじゃん。おばあちゃんああいうねえ、やっぱどうしても揚げ物っつったらやっぱ唐揚げとかばっかりになっちゃう。そうだね。お、いい音が鳴ってきた。うん。でもお腹の中になんか入れたら美味しいんだよ。口の中に。塩をお腹の中に入れて。すり込む。めっちゃうまそうじゃん。うわ。うわ、これうまそうだわ。こんな光景見たことないけど、西松が。あ、でもなんかさ、うん。鮎だかなんだか。あゆの天ぷらみたいな。あるよね。あるね。あ、じゃあもう全然あれじゃん。お、はい。します。いや、泳いでるみたいな。あー、これ大丈大丈夫大丈夫だった。するする。こんなかからなくてよかった。ごめんごめん。次の。いいよ。あ、なんかでももっと入ってるよね。あ、もう通ってるよ。うわ、美味しそう。
おお。エビと何いっぱいになってる。これで全部合わせたわ。上がり終わった。完成かな。これで食べようか。冷めないうちに。はい、じゃあいただきます。いただきます。これ何かやっぱ茎のと。うわー、いやあ、でもサクサク。美味しい。まず今塩で。塩で。はい。いただきます。いい音。サクサクじゃん。うまい。うまい。うまかった。醤油は。よさそう。そうです。いやちょっと本当に苦手なんで俺マジ。うまい。うマジ。まい。しっかりかけすぎくらいにかけて。それはしょっぱすぎてない。嘘。逆に。逆に。いただきます。無理。ね。でもだし醤油でよいかった。や無理でしょその顔じゃもう今の顔じゃ無理だけどだし醤油がだいぶ強かった。めちゃくちゃうまいよ。大葉。ちょっと大葉。これちょっとかけてほしい。あ、これ本当に美味しい。フキノトウも美味しい。大葉どうだ。風味が強いけどどうだこれ。あ、うまいな。美味しい。それはうまいわ。じゃあ揚げたてのエビを。これはうまい。うん。ちょっと塩で。あ、いや。うまっ。これはうめえわ。エビ天、エビ天。ブリッブリ。うまっ。あ、うまいわ。うまいわ。この尻尾もどこまでが衣かわからん。あ、もうそんなサクサク。うん。うん。これ何？ハサミで簡単に。あ、でもしっかり火取ってる。これは塩だ。塩か。これはさすがに塩か。そうだね。揚げにバーってかけとけ。焦れん。ダバッ。よし。じゃあ。いい匂いだよ。結局衣感がない。普通の塩焼き。本当に。でもやっぱ皮がでも美味しい。ニジマス自体やっぱ川魚ですね。これは何だ。どれが量多かったかもう。まあこれがなんか飛んでるか多分。確かに。
塩でいってみよう。まあいいとこあった。じゃあいただきます。あ、うまいわ。うまい。梅きただけどトング本当だ。風味がするかなっていうあレモンみたいな酸っぱあ、この酸っぱさはいいね。さっぱりですよ。小さいおばさんがくれたピーマンピーマン。これは塩かピーマンは塩だうまい。スパイスとこの風味があって見逃さんね。何一番ちっちゃいのこれちっちゃい。この手前じゃんこっち？やっぱこっちの方がいい？ピーマン味強いからな。だし醤油。そういういただきます。ひどいな何うまいなこれで飲めばあやたかだしつゆをそれがガッと飲むか。うわもったいないエビでおいしい。だし醤油使うと泣いとる。めっちゃ美味しいよ。しょうもねえなあーうまいわピーマン。いや無理でしょそれは。いや美味しかったね。まあでも本当美味しかったよサクサクで、ていうかめちゃくちゃ美味しかった旬のねやっぱ食材来年から生えてこんようにちゃんと買った方がいい。寝言。無理ですよダメよはいごちそうさまでした。ごちそうさまでしたいや美味しかったダメだやっぱフキノトウの美味しさがわからん。苦手本当に。